切り替え。残骸密度は約1平方マイル31度。衝突危険性最高。10秒後に残骸地帯を抜ける。リュウメク上陸の準備を。コーレン軍は軌道外に位置。提供された情報から判断すると480秒後に到着予定。まだ疑ってる？何も言ってないだろ。余裕がない、急いで。前のような誤差はもう勘弁よ。私たちが退避した空域でバッティングする可能性も。軍艦がここに直接突っ込んでくることもありえなくない。戦争じゃないのに船が落とされるなんてごめんだからね。エイダ、分かったから。じゃあとっとと降りてよね。リバク、上陸を開始する。こちらリバ